ベーコンエピだからちょっとテンションがぶち上がっちゃった。ベーコンエピうまくないですか？ベーコンエピがこの世で一番うまいしょっぱいパンシリーズの中で一番うまいです。あエロいことばっかり考えてるから。誰が誰がね、俺じゃねあれ、佐々木さんの髪切ってきました。赤いってさ班長旅だ、久しぶりの。旅うわ、久々見た旅。いや、いいね。なんかあるじゃないですか。頭ぶら下がってた。ソロで行ってんの。マジですか？一人でなんか肺病院みたいはいはいはな。頭ぶら下がってる。考えてもどうやって作ったんだろうねこれっていう疑問が残るような。い。まあそうっすよね。関係あんま見てない。いい時間になってまいりました。なってまいりましたね。びっくりドンキー来てえな。なんで？今日のハンバーグってあと北海道ガリバーソップ飲みたい。ちょっと何言ってるかよくわかんねえな。北海道ガリバーソップ見て。世間の中二病患者に